スコアでリージョン選択を行うとストリップチャートの同じ範囲が選択されストリップチャートで表示されていないコントロールも含め選択トラックの全てのデータが範囲選択されます。ストリップチャートで表示されているコントロールのみを選択する場合はストリップチャート上で選択カーソルに変更しラバーバンド選択を行います。 ラバーバンドで囲まれた位置とデータ値に当てはまるデータがイベント選択されます。イベント選択されたデータはデリートキーで消去、コントロール X でカット。 コントロール C でコピー、コントロール V でペーストが行えます。デリートキーでの消去はペーストバッファには入りません。カットは動作は消去と同じですがペーストバッファに入ります。ペーストもマージになり以後のデータは後ろにずれません。また異なるコントロール間でペーストも行えます。 位置表示をオンにしておくとストリップチャート上でもマウス位置のティックとデータの値が表示されます外部ミ d i 音源などを使用していて音色指定のためにプログラムチェンジを入力する場合にはトラックビューでトーンを表示し 入力しした位置でダブルククリックします。ダブルクリックしたトラックのトラック設定で設定されている音源のトーンマップが開きますトーンマップでは音色を確認することができ 入入力力ボタンンでプログラムチェンジが入力されます。VST を使用している場合には通常音色は VST 側で選択しプログラムチェンジは入力しません入力したプログラムチェンジもイベント選択し 移動やデリートキーで消去、コントロール C でコピー、コントロール V でペーストが行えます。スコアでは歌詞の入力も可能です。歌詞はどの MIDI トラックにも入力でき、複数のトラックに入力することも可能です。各トラックには 最大四段までの歌詞が入力できます設定メニューの歌詞表示トラックの設定で歌詞を設定するトラック段数を設定しますチェックを入れたトラックで歌詞が入力可能になります段数は トラック前に変更することもでき、選択しているトラックの段数を設定します。また、フォントとサイズの設定も可能です。入力はトラックツリーでリリックを選択し、 入力したい部分をダブルクリックします。歌詞も音符同様、グリッド位置に入力は可能です。入力後、タブキーを押すと、次の音符に入力位置が移動します。 シフトプラスタブでは、一つ前の音符に入力位置が移動します。タブキーでの移動はグリッドには関係なく次の音符位置に入力位置が移動します。ダブルクリックで入力する場合にはグリッドがない部分には入力が行えませんのでツールバーのグリッドボタンで表示グリッドを選択した後 入力位置でダブルククリックします。歌詞トラックでも歌詞のイベント選択が行え移動やデリートキーでの消去コントロール C でのコピーコントロール V でペーストが行えます。 またリージョン選択も行うことができ一括して消去やコピーペーストが行えます。